こちらでは新人予報官になりきって災害に関するクイズにチャレンジすることができます。結果を見てみよう。気象科学館は気象庁が11月に移転するのに伴い一足早く4月に移転して開館する予定でしたが、新型コロナの影響で3ヶ月遅れのオープンとなりました。竜巻や台風の仕組みを学べる装置などを新設しました。感染予防策として1日2回の入れ替え制や1日100名までの入館制限、電話による予約が必要となります。